89式小銃のメカボを分解してバネを純正に戻したいと思います。グリップが取れたで。おう。はい、一応ここまで戻しましたけれども、動きますけども、なんというか眠すぎるわ。疲れた。サバゲーの前日にやるもんじゃないですね。あ、こっち攻めてきてます。攻めてきてます。こういう時にセミロック